どうも焼肉食ってきてお腹いっぱいの男でございます。今後本日は行き近で人も行かないができると思います。よろしくお願いします。花粉症がエグいです。じゃあ一緒に皆さん頑張っていきましょう。番長太郎さん行きましょう。前回ね負けてますからね、勝ちますよ。仕上がし、はい、読みやっていきましょう。ご神社が1回戦でございます。もしよろしければチャンネル登録高評価してください。よろしくお願いいたします。はい、コメントもしていただけると嬉しいです。お願いします。でも代わりにもコメントしてください。総合戦ルシーでございます。よろしくお願いします。さあさあさあ、皆様肌がえぐいです。皆様大丈夫ですか。カムは生きてますか。皆様生きしてますか。生きしてますか。もうライブハウスよ今。俺の頭の中のライブハウス。もう本当にねきついの。今もう今両方右も鼻も鼻取って、右も鼻も鼻取ってない、違う、右も左も鼻取ってない。マジでもう今匂い分かんない、うん、今なら俺多分梅干し目の前に出されても食える気がする。梅干し俺が食えるって相当よ。梅干しマジ体が受け付けないからね。これで梅干し食えなかったらマジで梅干し嫌いなんだなと思う。はい、赤月太郎頑張れよ。デッドボールがあっても走れよ。気合だ気合。いや肌マジでやばい。今日何でしたっけ。今日3月の5日から、3月の5日なんですけど、ああれじゃん、これマサリクサじゃない、これ。こんにちは、大吉大吉さんか。はい、こんにちは。そう、なんですけど今日はね吉田正尚さんが合流したらしいよ。昨日かな、吉田正尚さんが立法代表合流したのって、あとマッキーね。マッキーが明日からかな、明日の試合だかなんかには出るみたいなニュース見ました。楽しみです。はい、ホークスの選手がしっかりと活躍してくれることを祈りながら、私は今日も元気に映画内やらせていただきたいと思います。あ、いや、もう、今ので右耳飛んだわ。うわ、もう、やん、オーケー、わい、さげさげ。動画撮るのがしんどいもんで。毎日投稿続けてるからさ、やめるわけにいかないんだけどさ、もう私結構しんどいで、助けてください。背中じゃねえきます。ちょっとこの時期、この時期で、声がさ、ズビズビたのはさ、許してよみんな。もうやだ。しかも、点取れなかったし。やめて、お願い、マッチョさん、お願い、点取って、お願い、オッケー。オーバー、ダッシュ、バーン。あ、もう鼻調子できた。やばい。みんなさ、なんか、いい花粉対策ない？いい花粉対策あったら教えて。メモか言うじゃん、鼻もムズムズするしさ、くしゃみも止まらないしさ、どうしたらいいですか。はい。真面目にどうしたらいいんだろうね、これ。もう止まらないもん、俺。俺のこの肌水誰か止めてくれたらもう、いいよ。雪地下栄養賞与えるよね。国民栄養賞じゃない、雪地下栄養賞。まあ、花粉症の薬打った方がいいんじゃないのかなって。アウト、アウト、アウトでしょ今のは。もう花粉症の薬飲まないとアウトな気がする。ここまで来たら、いけ、今度じゃねえや。パンチョ、パンチョさん、パンチョさん、オッケーオッケー、取れるね。当流来年は大丈夫です。はい、来年は大丈夫です。お、よく左の方が鼻が効いたな。左鼻が効き始めたぞ。いいぞ、左鼻が効き始めたのけど全然違うわ。やっぱね、両方ないのはちょっとさすがにしんどいよね。最近ね、俺クラフトボスのフルーツティー欲しいなと思ったんですけど、みんな飲んでます？美味しいですよ。みんな一回飲んでみてください。あったかいやつも美味しい。俺セブンで売ってるとこ見たことないんですけど、あそこファミマかな、ファミマにはあるんで、ね、ファミマ行ったからぜひ一回飲んでみてください。美味しいです、かなり。はい、かなり美味しいです。ぜひ皆様におすすめでございます。で、あと今、この間さっきツルハドラッグ見たときに、600ミリのクラフトボスのフルーツが買ってきて、今目の前にあったけど、マジで美味しい。本当におすすめです。おぬぬめ。なんか、よかったら、陸地君こんなに言ってたなと思って飲んでいただけたら、私に、なんか、行くことありそうなので、サンドリーさんに告知しといてください。お願いします。はい、案件お待ちします。バンドさん、バンジョさん、バンドさん、バンドさん、腕や、この野郎、この野郎。はい、お待ちか、折り紙、山内さん、これ。違うんだよ。なんだよ。山内さんと思ってるよね、かよ。取れる！オッケー。この1年中心で戦っていくチーム、しっかりと甲子園勝ち上がってやろうぜ。ここまで来たらな。マジで点与えんねよ。マジで与えんねよ。バンドさん。いらないからな、落ち。オッケー。中岡頑張れよ。キエイラロー。ナイス。オッケー。3塁まで行かれて、やっぱさすがにビビるね。いなにこの1点ゲーム。いいって、その1点ゲームは。本能に疲れてるだけじゃん。怖っ。うちら、これ以上点取れる気しないからね。オッケー、ぶっ刺せ！アウト！
アウトでしょ今の。アウトでしょ。アウト臭いよ。オッケー、ナイス。赤月ナイス。赤月いいよ。いいポジショニング。今のは多分ポジショニングが鍵を握ったね。さっきあの YouTube でさ、聖二類種みたいな動画見てて、確かに、あの、ロバート・ローズさんから20年間横浜でセカンド固定できてないなっていうふうに思いました。はい、ゆきちゃんでした。一式出してきました。バンドさん、バンドさん、切ろう。ここ3打差し増やして10まで持っとこうぜ。ただ、キレはついてるけど、なんか他ついてないよね。脱差しぐらいじゃなかったっけ。そう、ドクター K とキレだけだよね。まだつくのある。はい、確か、確かに。すごい確かに。確かだけどね。はい。で、バンジョーさんはとりあえず999さっさと行ってほしいです。はい。999さえ行ってしまえばね、もうこっちもなんで。あ、まあ、赤月のスケジュール使ってね。また、はい、次の試合で一郎が。総合戦力 C らしいです。山口高校の山口高校。山口組。山口。お、行った？これ、行った？行った？入った？入った？リーシーズ！ノーズゴーン！サンス。リーシーズ・サンス。三塁まで行くんだ！すごい！いいじゃん、関。関いいよ。来年誰がレギュラーに残るか競争してるね。赤月太郎前回使えなかったのがちょっと寂しすぎて、ちょっと2番に置きました。はい、関。関良かったなぁ、さっき。流そうか。あ、うまい。今のはうまい。うまかった。いい。俺のやりたいことはやってくれてる。そう。俺のやりたいことはね、やろうとしてくれてる。すごく伝わってきた。俺の中にはね。俺にはさ、ビシビシと伝わってきた。はい、花井です。花井。強引に行きましょう。強引な男になれ、花井。うまい！うまいけどなぁ、セカンドがうまい。うまい、セカンドが今のは。今のは俺うまかったと思うよ。いい、なんか、捉え方してるなと思った。はい。もう一人行こうか、次。次なんか引っ張ってない方がいい気がするけどね。うぅ、旗が、うまい。うまい。いやいや、勝ってっから。1点差のなんか嫌だけど。1点差のなんか、え、もう10打差してんの？すごぉ！5回時点で10奪三振。なんか今日気合入ってんだよ、バルサさん。バルサさん気合入ってんだよ、今日。気合入れてこうぜ、じゃあ。20奪三振ぐらい行こうぜ。20奪三振行こう、20、20。20! OK! Are you ready? Are you 20? Yeah! ごめんなさい。調子乗りました。いいじゃん、三振結構取るね、今日。結構三振取る日か、今日。え？なんでまた赤月だろう、回ってこないの？お願い！待って！あー！なんでこんなに俺は赤ずきんに嫌われてるんだ。なぜだ。赤ずきんに俺はなぜこんなに嫌われてるんだ。バンジョーさん今日えぐいな。マジでえぐいな。なんで俺が操作するとこんなダメなんだ。晴れは本当に。本当になんで俺が操作するとこうなるんだ。お風呂沸いたらしい。ピーピーピーピ ー, ピー言うてる。お願い、バンジョーさん切って。何も言えねえ。何も言えねえ。振り逃げは何も言えねえ。三振なんだよね、実。OK! 17打三振。えぐっ。えぐっ。魔物持ちいねえかな。ここまで来たら魔物持ちでもいいから回してえな。なんか、完封してほしいよね、今の状態のサーカズキンじゃないや、バンジョさんに。誰出そうか、ここ。鳴らしまーす。小林か、小林なら出さねえよ。ごめん、嘘。小林出さないっす。引っ張ります。ホームラン打つよ。あ、うまい。これはうまい。これ取られちゃうんだ、セカンドに。へぇ。今の取られちゃうんだ。へぇ。今の予想外だったわ。オッケー、ワイ。長岡ナイス。長岡ナイス。魔物いるかな。坂下だけなんだよね、魔物。魔物要素。だから坂下にかけるしかないね。坂下。行ってこいよ。お願い。魔物。いや、まだ大丈夫。回る可能性はあるからね。うまい。うまいけど。うまいけどな。守備は全員出してきた。あとは、なんとかそれだけ。バンジョさん、17打三振か、今日。素晴らしいよ。あと3打三振奪って、20。持ってこいで、20。Are you ready? Are you 20? いけ、20。ゲッツー取れっとしいな、これ。18まで持ってこう。え、甲子園記録って何打三振だっけ？全然わかんないよ、俺。水野は切れる。水野はいける。2打席連続だって。3打席連続。
もうダメ俺、今日滑舌が終わってる、もともと終わってて滑舌がさらに終わってんの。俺今日焼肉食べてきたの、焼肉美味しかった。みんなもちょっと焼肉食べてきてって感想でご飯3杯ぐらいで食っててください。はい、ありがとうございます。同じでございました。また皆様オーケー、15発動勝訴による銃を、やーやーい、ふぅ、18アサシンだって。すごいね。本当にすごいね。感謝感激、雨嵐。はい。また皆様、次回のところでお会いしましょう。またね、バイバイ。バイバーイ。